こんにちは、ぎまです。今日はですね、タッチデザイナーを使って、こういうやつ作っていきたいと思います。こうやってね、声とか音にリアルタイムに反応するこのオーディオメーターですかね。こういうのを、作っていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、じゃあやっていきます。じゃあ、タッチデザイナーを開いたらですね、まずは、音なんですけど、オーディオ、ファイルインの音を使いましょうかね。オーディオ、ファイルイン、ほら、とか。はい。で、これも勝手にずっと音が流れてるので、これを使ってね、今どんな感じの音が、取れてるかとか、周波数がね、どれぐらいかとか、そういうものを取っていきたいと思います。オーディオデバイスアウト。こういう感じでね、音が流れています。これまあ、鳴る必要もないので、これは切っときますね。で、ここから、この波形をですね、周波数の波形に変えていきます。それが、オーディオ、スペクトル。これですね。はい。これでこの波形に周波数に変えていきます。オーディオスペクトラムですかね。で、これをつなぎます。そうすると、こういう感じで、こういう波線に変わります。で、この波線がですね、数が多いので、22,050ですかね、ポイントがあるので、これでは少し数多いので、この数を少なくしていきます。このリサンプルというものを入れてもらって、これをつなぎます。で、今こういう感じになっているので、これのコモンのところですね、そしてここをオフにしてください。はい。そうするとこういう波形になります。で、もう一回ここに戻ってもらってですね、これでも数30個でだいぶ、減らしてくれてるんですけど、30本もこのね、オーディオのね、バー作るの大変なので、10本ぐらいにさらに減らしていきたいと思います。で、ここですね、ここをまずこの一番下、ニューレート、ニューインターバルにしてください。そうするとここが選べるようになります。さっきはこれだったかな、これか、これで選べないんですけど、一番下ですね、押してください。で、ここをこの一番上にしてください。アドソルーテというんですかね、してください。で、ここを、セカンドズじゃなくて、サンプルズに変えます。はい、この3箇所ですね、こことここと、ここを変えて、で、これを、欲しい、そのバーの分までですね、今回10本にしたので、0スタートの9、これで10本にします。で、これで今10本の、この波形、この波形を10波形を10本にしたので、これを1本1本分けていきます。ですね、全部同じ色でいいのであれば、10本分ける必要もないんですけど、今回1本1本ちょっと色を変えたいなと思ったので、10本に分けました。で、ですね、分ける方法が、これですね。はい。トリムって言うんですかね。はい。これをまずね、つなぎましょう。はい。で、ここをですね、もう一回この絶対値に変えてもらって、これ0スタートの、1番ですね。こういう感じにします。はい。ここと、これを0スタートの1。つまりここですね。この0から1に、ここを取ってくださいというふうな数値にします。はい。で、ですね、こうアパートを全部ひとまとめにするので、名前がこう、これコピーして使ってもいいんですけど、同じ名前でややこしくなるんですよね。なので、ここで名前もちょっと変えています。ネームですね。で、ここを、チャンネル1だけでいいと。チャンネル1はなんか何でもいいんですけど、分かりやすく1番とか、そういう感じでいいと思います。で、これをコピーして、今度はこれをつなげます。あっ、と、2本つなげちゃった。これはいらないか。じゃあ、いらないですね。はい。こういう感じで、で、つなぎます。で、チャンネル1は今度は2番ですよ、というふうに書いていきます。
この数値もね、さっきは0から1だったので、今度は1から2っていうふうに書いていきます。はい、こういう感じですね。そうすると、こいつは、0から1の、この番号ですね。で、名前はもう1番にしましょうと。で、今度こいつは、ここ1番から2番、この値ですね。この値を取って、名前は2番に変えましょう。っていうのがここですね。これは10本分やればいいですね。コピーして、コピーペーストでパッパッとこうね、作っていけばいいと思います。はい。で、これを、2の3番。で、これは3番になると。こういう感じにしていきます。はい。で、これで10本分ですね。コピーできたら、こういう感じですね。全部番号がそれぞれ変わっていて、こういうふうになっています。で、これを真ん中にね、関数に落としておきます。はい、じゃあ、これを一旦ですね、ひとまとめに、したいと思います。ですね。これかな。まず、これを使って、ここにひとまとめにします。はい、こういう感じになってますね。で、まあ、後でもしかしたらボリュームをね、小さければここで変えようかなと思うので、ここで、ひとまとめにしてつないでいます。はい。で、ですね、この後に、というものをつないでいます。これがですね、どうしようかな。今これ、ずっとどうなってるか分かりにくいかな。これを例えば、1とかに変えてあげると、戻りがゆっくりになるんですね、ここで。だから、ほんの速度が速くてもいいんですけど、戻りは少しゆっくり、ふわっと戻ってほしいので、このラグというものを入れていきます。こういう感じで入れています。これはまあ、入れても入れなくても、どっちでもいいですね。はい。で、まあ、ここまで来たら、一旦ヌルにつないで、あとはこの辺で OK ですかね。はい。つないでおきます。はい。では、ここまでできましたら、これですね。この音を、ボックスに変えていきます。ボックス、ボックス。ここですね。はい。で、こいつの大きさをですね、0.1 いいかな。0.1 にしましょうかね。で、こっちも 0.1。で、高さは1のままでもいいとして、で、ここ、このセンターですね。これ一番低い音にしようかなと思って、左側ですね。これでいうことの、この一番ここ、上の方、一番の方ですね。したいと思うので、一番端っこに持っていきます。なんで、これはマイナス 0.4 かな。はい。こちらに持っていきます。はい、これのですね、中心点を、こっちにします。ここですね、ここからスケールが変わるような感じにします。で、こちらと、これをしまった大きくしちゃった。こっちを支点にして、こうやって上から伸びていくような感じですね。こういう風にします。で、ここの値に、ここですね、この数値を入れればいいわけですね。これです。なので、ここの方がいいかな。ここにですね、オペレーターの、オペレーターの、ヌルですね。ここ、ヌル1だったっけ？ここですね、ヌル1の方。なので、ヌル1番。はい、1番の値を取っていきます。なので、1番でいいですね。1。はい。こうやって繋ぎます。そうすると今反応しているのがわかりますかね。これですね。これは、この、ヌル1の1番。これですね。このバーの値を、この Y のサイズの、ボックスの、Y のサイズのスケールに、サイズに当てています。これですね。はい。で、ですね。ここが、色を一つ一つ変えたいので、もうここでマテリアルを当
出ました。マテリアルを入れて、こういう感じなんですけど、ここでやる。これですね。はい。で、入れます。で、この色を、こうしてみましょうかね。で、ここからこう順番よく、こう、下に行くにつれて書いていきましょうか。はい。やります。で、一応、ここの、ショップの方は終わりなので、ヌルで最終的には繋いでおきます。はい。で、これを、ジオメトリーに入れます。これですね。はい。こんな感じで置いておきます。で、これで、一通り、一本のバーは完成なので、あとはこれをコピーしてあげて、ベースとして、一本の値をそれぞれ書いていきます。ここはもう2番なので、2番。で、スケール、ポジションも、ちょっと横、一つ横ね、マイナス3。で、色も、変えていきます。これをちょっとオレンジっぽい色にします。あとは一緒でいいですね。はい、こういう感じで書いていきます。では1番、2番なので、同じように3番、4番という感じで、ここも、この中の数値を変えていきます。3の大きいは1つ横と。はい、こんな感じですね。これを、10本分コピーペーストして作ってください。はい、で、コピーペーストして、これを10本分完成すると、こんな感じになると思います。最後は、10番で、こっちも 0.5 になるのかな。で、色はこれですね。はい。ここが開かないじゃん。で、これを、レンダーでつなげます。これですね。はい。あ、そっか、カメラ。カメラも必要ですね。カメラ。今回も色は、これで色をつけているので、コンスタントでつけているので、これだけ、カメラだけでいいですかね。ライトはいらないと思います。はい。そうすると、こういう感じで、今、10本分のバーがこうやって動いてるわけなんですけど、せっかく 3D で作ったので、2D でいいんであればこれでいいんですけど、3D で作ったので、少しこうね、斜めにしていきます。こういう感じですかね。こんな感じで見せていきます。はい、こういう感じです。んで、まあ、もうちょっと、ブローがかってる方が綺麗かなと思うので、ここは、ブローをかけて、ブローをかけました。オーバーにつないで、ブラックですね。ブラーをかけて、で、ここをちょっと数値を上げます。ちょっと少しこう、ふわっと光って綺麗なので、これをかけてみます。で、背景も黒にしてみますかね。なので、コンスタント。これ。これで黒にしましょうかね。もう一回オーバーにして、重ねていきます。はい。じゃあこれで重ねて背景を黒にしましょうね。あ、しまった。これを大きくしましょうか。はい、こういう感じで。まあこれは今リアルタイムの声ではないんですけど、音楽ですね。リアルタイムの音楽に反応して、オーディオメーターがこうやって動いてます。自作のオーディオメーターですね。で、これをまあ声に変えればいいだけなので、ここを一回外すだけでいいか。これは一回外して、ここに、なんだっけ、オーディオデバイスインですかね。これを入れれば OK です。で、USB、これに変えて、自分の使っている、ね、マイクに変えて、で、これで、反応ができます。ちょっとちっちゃいかな。これだろう。ちょっとちっちゃいですね。ちっちゃい場合は、この間に、マーチ、これですね、挟んでいるので、ここで音は大きくしてあげてください。
5倍ぐらいにすれば、面白いんじゃないかな。あ、そうですかね。あ、こっちも見た方がいいか。おっ、どういう感じですかね。はい、こういう感じで、声に反応したり、音楽に反応したりね、リアルタイムに反応するオーディオメーターが作れました。あ、結構ね、コピーペーストで作れるので、まあ、一回仕組みを買ってしまえば簡単にできるかなと思います。反応良くてもいいかな。ちょっとこうしてみようか。あ。はい、こんな感じです。以上かな。うん。じゃあ、これぐらいですかね。はい。では、最後までありがとうございました。